さん、こんばんは、日村です。ししなちゃんです。解説担当のメリルです。今回も、この3名でお送りいたします。前回の動画でクエストは分かったけどさ、14周年記念硬貨は、どこで集めればいいの？それを説明するために、この動画を用意しました。ホープ式防衛シフトとホープ地下道を調査しましたが、時間効率と敵の多さを比較し、一番地下道の殲滅のみが最適であると分かりました。やり方は簡単で、G リモアボディの重力フィールドで集めて、ハートシールド R を使って敵をまとめて倒すという戦法です。なんか聞いたことない装備だね。シールド効果もありながら、射撃もできるという武器ですね。シールド耐久値は2500くらいあるので、盾としても優秀な部類です。物理属性で1330の威力を味方敵貫通の状態で5発撃てます。さらに射程は350あるので、結構遠くの土地まで届きます。そして、ヒットポイントドレインが37もついてる武器なんですよ。37って、大して回復しないよね。敵1体だけならね、重力フィールドで集めてたらどうなると思う？あ、たくさんヒットして、いっぱい回復するね。そう、この G リモアとは非常に相性の良い武器なんだよ。このイベント期間だけ実装されているマスター難易度は、敵のヒットポイントが2倍、威力も上昇しているため、回復可能なだけでも周回が安定するのですよ。便利なのは分かったけど、どこで手に入るの？2つだけ、入手手段がありますね。ホープシティ防衛シフトのレアドロップを入手するか、バレンタインガチャで入手するか。バレンタインガチャだと、396回やって3個から6個出る感じだね。レアドロップを狙うよりもバレンタインガチャの方が早いかも。最終的にはバレンタインガチャをやって集めていく感じになるね。ということで、2分くらいで戦闘終了です。それでは、パーツ構成を見ていくことにしましょう。非常にシンプルで、G リモアさんのパーツ構成のままです。ブースターを新装備のクイントウィングブースターに変更していますが、ダッシュサブが使えるパーツ構成なら何でも良いと思います。ああ、敵が多いから瞬間的に加速できる方がいいんだね。高速に移動できれば被弾も減るしね。その通りですよ、ししなちゃん。威力アップを使うというより、移動で使いたいから装備しているわけです。あとは定番である、ボルドシティで購入可能なダストバスター。もうこれがないとパーツやアイテムを回収する気にならないよね。範囲が今の2倍ならもうちょっと使いやすいんだけどね。正規版があるなら、そちらを使った方が良いです。そして、地平層は先ほど紹介したハートシールド R です。確かに、このシールドだけで十分倒せてたね。威力も高いけど、やはり味方、敵貫通が良い仕事してるよね。そういえば、さっきの殲滅速度の説明で G リモアさんじゃない、と書いてあったけど、あれはどういう意味？ついでだから、いつも周回で使っている方も説明しておくか。これがいつも周回で使ってるパーツ構成だね。もともとはシュレッドショットガン量産計画の裏で、周回してた時に使ってたんだけど、イベント会場にホープしても含まれるということで、急遽使うことになったんだよ。なんかいっぱいついてるね。もともとはユネッサにバーティカルミサイルを装備させてるだけだったんだよ。でも、この場所は経験値効率が良すぎて、あっという間にレベルが90に到達した関係で、パーツを増やして、必要経験値を増やしている状態。今回重要なのは、先ほどの量産タイプとほぼ同じ構成だけど、重力フィールドとハートシールド R、そしてダストバスター、さらに、ジェネシオンブースターとバーティカルミサイル。これで高速周回しつつ、一挙に殲滅し、一気に集める。そんな感じに周回してるけど、やはり敵が多いということもあり、周回時間は安定しないね。敵のヒットポイントも2倍で多いしね。そういうこと。もう少し真面目に考えたら、パーツ構成は結構変わるかもね。いつものドリル周回機はどうしたの？試してみたけど、やはり敵のヒットポイント2倍が結構効いてるね。倒すまでに時間がかかりすぎて、実用に耐えられなかった。まあ、
適材適所がありますからね。場所によってパーツ構成を考えるのもこのゲームの醍醐味ですし。そう、最強のロボが1体あれば良いなんて、ただ思考停止してるだけだからね。パーツの数だけ可能性はある。ってことだね。パーツをどう使うかは君次第ってことだね。さて、実際に周回の様子を見てみようか。それでは、リネッサ行きます。ヘッドパーツくらいしか残ってないけどね。それは言っちゃダメ。先ほどと同じく、16フィールドを設置して、バーティカルミサイルで一気に殲滅。ここまではシュレッドショットガン量産計画の裏作業と同じだね。敵が多くても、この部屋はすぐだね。次の部屋は敵を出現させながら、3カ所に重力フィールドを設置。いつもは部屋の中央だけだけど、今回は多いね。敵の多さはあまり関係ありませんが、問題なのが、惑星ダスドから遠征してきてるダスドゼロやダスドビクトリーです。移動速度が遅すぎて、重力フィールド外に残ることが多くてね、複数設置が必要だった。でも、直線で並んでいるためハートシールド R の攻撃が結構当たる。とはいえ、正規版ダストバスターじゃないと回収は厳しいけどね。それじゃ、各ボスからどの程度プラチナ効果を入手できるか、確認していこう。まずは、ノーマルからですね。ノーマルなんて、高速連射を使うまでもないね。一斉射撃くらいで倒せるんじゃない？こんなに弱かったの、あなたが強すぎるだけでしょ。まあ、ずっとチャレンジで戦っていたからね、感覚も麻痺するよね。さて、ノーマルは、プラチナ効果は1枚ゲットですね。確定なのはありがたいよね。さあ、どんどん行きましょう。ハードは、スランバー化してないだけで強さは同じだったよね。はい、強さは同じですから油断しないでくださいね。チャレンジと同じなら、慣れてるから余裕だよ。その油断が命取り。ちょっとだけ移動する方向を間違えただけだから、危うく、こんがり焼けそうになってましたけどね。本体が無敵中のビットへの処理は、慣れてるね。3本やらされたからね、慣れもするよ。やはり、ヒットポイントが同じなら問題なく倒せますね。余裕だよ。さて、プラチナ効果は何枚なのでしょうか。1枚なの。悲しい現実がここにはあった。今度はスランバー化している難易度チャレンジです。スランバー化している敵は、通常兵装のダメージが大幅に減少してしまいます。常闇武器のシュレッドショットガンを5問装備している僕なら、スランバー化していようがハードと大差ない戦闘ができちゃう。相変わらず鬱陶しいビットも、これで最後。特に危ない場面もないですね。もうちょっとですよ。これで終わり。ま、こんなものだよね。さすがに難易度チャレンジならプラチナ効果も増えるでしょ。お、2枚だ。もうちょっと増えてほしいところではあったけど、仕方がないね。さて、最後はイベント期間限定で追加された難易度マスターです。この難易度はスランバー化していませんが、ヒットポイントはハードの2倍で、威力も増えています。スランバーに効く武器がないならば、このボスを大勢で倒すのも良いかもしれません。今の僕の力なら、問題はないはず。そう言いながらもしっかりと腕を巻き込む位置取りしてますね。だって、また無敵レーザーを撃ってきたら面倒だもの。さすがヒットポイント2倍だけあって、エンスト解除されてましたね。さすがに大変なんだから、たくさんもらえるでしょ。なんだよ。残念ながらマスターでもプラチナ効果の数は、チャレンジと変わりませんでしたね。僕は納得できないよ。まあまあ、変わらないならチャレンジ周回すれば良いだけですよ。そうだけど、なんか、残念なんだよ。気持ちはわかるけど、切り替えていこう。最後に最近周回している、ゴースト5編を見ながらお別れしたいと思います。それでは、次回の動画をご期待ください。さよなら、さよなら、さよなら。ご視聴、ありがとうございました。またのお越しをお待ちしております。